ここはあそこ3じゃろ。すぐいのそこだけじゃけえな。バルクにするか、ここは。ほんならここで切るよ。
持ち上げて今日はひっくり返へんな。ここまでなんとごついことを審査るけ。ちゃんとここ丈夫なのしたの。食うだけあるで昼。いやよう映るカメラなんだの。そりゃ映るい。すごいよ性能がね今頃ね。何匹じゃないですね。なんで小が細いのにね。ちょっと細いかもしれない。このカメラやらよう映る。みんなこれいいね今だけ。みんな。こっち見ると奥の方でも分かってる。3つあったんだよ。3つこうちゃろうかなと思ったら。小が細いのにね。昔がバカみたいじゃろ。あ、性能がいいで、デジカメなんかとはええで。昔あがないかいもん担いでね通り寄ったのにね。そうだから。ハチトラって言いよったんかい。自分らわしらがハチトラっていうのはまだ知らんけえな、世代じゃないけえな。一個昔のやつ。これであれを何の今度デッキ入れるのよ、ビデオデッキ入れて。ベータもわかんない。ああ、あれら見るからね、こうテープひっつとるろうて。場所持ってるのがある。おまるの。あれカビが生えたりするよね。テープダメの。テープあれをなんでのテープと直すもんぐらい。ビデオデッキがな。画面があるでよ。それで今ビデオカメラでこのちょっと英文これぐらいにかかかるんで。VHS やらね。懐かしいわ。VHS。まだわしらギリギリあったけな。これぐらいからの。これがかっこいいテープ。これ。焼き色になっとるで。おい、よかったら送っていいよ。マキでこ。ストップ。ストップ。はい、発車。はい、了解。